はいどうも、青函溶接ショップチャンネルのカジです。今回は基本的な展開の仕方を解説していきます。皆さんもサイコロの展開をしてくださいと言われたらわかると思いますが、これと同じことを図面の中で行います。学校で習うサイコロの展開などは板図が無視されているので比較的簡単だと思いますが、実際は必ず板図があるのでサイコロの展開のようにはいきません。今回はそういったところを含めて展開の基礎を解説していこうと思いますので、よろしくお願いします。それでは行ってみよう。はい、まずは90度曲げのある板の展開です。簡単な図を描いてみました。この展開は分かりますか？こういった90度曲げの場合は基本的に打ち寸で取ります。板の状態で板厚を引いた寸法が打ち寸になります。実際にこの図を展開するとこのようになります。ここの寸法が板厚を引いた値になっています。こちらも同様です。厳密に言うとこのような展開ができるのは曲げた内側にあまり R がなく曲げられる薄い板厚の場合です。 4.5mm くらいまでですかね。板厚が厚くなると角部が R になり下型も大きくなるので曲げた後の寸法が伸びたり時には短くなったりします。最近のプレス機械ではこの伸びや縮みも計算してくれるので、先に機械のプログラムで計算をしてから材料を取るとより正確になります。ちなみに SS9mm の板を上型 8R、下型を V80 で曲げると 0.5mm くらいの伸びになります。なので伸びを考慮して展開するとこうなります。左の内寸に比べて右の展開した方は 0.5mm 小さくなっています。これが伸びを考慮した展開です。これが同じ上型下型で SS6mm の板を曲げると 1.8mm も伸びてしまいます。SS6mm の板を上型 3R、下型 V40 にしてみると 0.5mm 縮むようです。これらの伸びや縮みの値はあくまで目安となっています。実際どうなるのかはテスト曲げをして確認した方がいいのですが、そんな時間も材料もありませんというのが現状です。なので適切なプレスの型を使う場合、基本は内寸で材料を取り、伸びや縮みは誤差としてもいいでしょう。次に円柱の展開です。ここでも簡単な絵を描いてみました。この展開も簡単なので覚えてください。円柱の展開は板厚の真ん中で展開をします。この絵なら内寸が 1000mm、板厚が 9mm なので 1009mm の円として展開しましょう。つまり 1009×π は 3169.87、 これが展開の長さになります。 3170mm として私はこの寸法に溶接縮み代 1mm 足して 3171mm で発注したりします。鏡板がつく場合などは鏡板の寸法に合わせて発注したりもしますが、これはもし鏡板の外径寸法が大きかった場合、円柱の直径が小さいと不格好になるためです。一般的には内寸足す板厚かっこ閉じるかける π
もしくは外寸引く板図閉じるかける π でいいと思います。この図のように1枚の板ではない場合などはどこに溶接線を持ってくるのか。クロスビードは基本 NG なので全て T クロスビードになるようにレイアウトし、ノズルや足など干渉部分を避けて板を展開することが必要となります。図面に WL や WC など詳細があればいいのですが、ない場合はつなぐオリエンテーションを決めなければなりません。後回しにせず材料取りの時点ではっきりしておきましょう。はい、ちなみに WL は長手のつなぎのことで、 WC は週のつなぎのことを言います。覚えておきましょう。はい、今回の動画どうでしたか？今回紹介した展開は基本的な展開になります。展開は他にも円錐の展開とか円柱パイプの交わる展開、スクリューの展開など様々です。随時紹介していこうと思いますので、その時はチェックしてみてください。それではチャンネル登録いいねよろしく。